2024年10月31日。ロイター通信の報道です。後でニュースを川柳にします。お楽しみに。台湾東岸に31日、過去30年で最大規模となる台風21号が上陸した。金融市場は休場となり、空の便が欠航となっているほか、鉄道も運行本数を減らしている。当局は50万世帯近くが停電していると発表。中央気象局によると、台湾のほぼ全土が強風と猛烈な雨に見舞われている。1996年以来の大型台風だという。国防省は救助に備え3万6千人の部隊を待機させている。台風で台湾社会が停止中。台風で台湾社会が停止中。